私が神父役なんてしかもドレスを着るってそう言ってもらえるのはありがたいですけどどうしようもっと軽い感じのだったら手伝えるかもって思ったけどまさか「新婦のモデルだったなんて」しかも結婚式場って。 さっき通りすがりの人たちが話してたところだよね絶対みんなの関心も高いじゃんその宣伝写真ってことは多くの人に見られるってことそんなの恥ずかしくて無理だよででも私まだ高校生です さすがに若すぎるんじゃないかなーなんてあ <laughs> そそれに明日なんて心の準備がうんモデルなんてやったことないし不安だけどやっぱり困っている同じ商店街の人は見過ごせないよねわかりました 私、やってみますありがとうございます。 ね、ああ勢いでオーケーしちゃったけど本当に私で大丈夫かなとりあえずリミリンが待ってるしカフェに行かなきゃ。 遅くなっっちゃって長い間お話ししてたみたいだね何かあったのそれにサーヤちゃんちょっと元気がない気もするし私しでよければ話聞くよありがとうさっき商店街の人と話したんだけどああ今日はいい天気だまるで。 私の美しさに負けしと太陽が対抗しているかのようだね美しさは罪と誰が初めに言い出したのかさて楽器屋に急ぐとしよう。 我が子猫ちゃんはグミが私を待ちわびているはずだ私を待つ愛らしい姿も見てみたいが子猫ちゃんを待たせるのは申し訳ないからねおやなんだか視線を感じるね。 太陽も人も魅了してやまないということか私の美しさはすべての姿勢を独占してしまうああこんな罪深いことがあって許されるのだろうか。